今日はね、鳥取に持っていく作業の制作と準備って追われて、それとやっぱり僕の第一にしたりする川本哲さんのお弟子にするのに、これもまたこのお弟子を世界にアピールするために鳥取でまた、計画していますので、今その作品に今ニューヨークのチェルシーとかそういう現代アートのも注目されていることをまた発表させていただいて、で鳥取をもっともっとアピールします。選ぶのね、やっぱり植物繊の染料を少し入れて選ぶんです。高島フライプで何メートル、今は何メートルかな、まあ、一応10メートルぐらいに、長寿にまた染められるかね。それも早くから依頼がございますので、ね、ちょうど姫路に素晴らしいショップがあるのでファッションショーを企画いたしますということでね、ファッションショーではバッグだけでは少し難しいことでね、僕の染めがやっぱりメインになってくる。マチパリとかいろんなところプレートポリで見られるとか言って評価がすごいのでね、これからも世界の形が姫路に来れるようにパリに行く、ミラノに行くとかそういうことでなしに、姫路をメインにして先生を、大事に者として招待いたしますので、毎月1回はファッションショーの企画をいたしますので、ぜひともよろしく、この柿渋も共に世界に現代アートとファッションをね、現状で世界のトップアーティストとして認めてますので、もう頑張ってまいりますので、もう実はこの大病バズロスでも、僕はその意気込みが結構ございますので、もう明日と明後12日と13日のイベントには、もう情熱を燃やして、まいります。